冒険に出るのかな。豪の山ではね、天のカップが来てる。もう満たされてたんじゃないかな。だけれどもそのタイの位置にはプリンセス・オブ・ディスクで、自分の主張じゃないかな、素朴な主張じゃないかな。第一声、かくがくしかじか私はこう思うんだっていうような主張をし始めるんじゃないか。3ヶ月後のあなたとあの人の状態ってことだからね。トップには3オブカップス、フレンドシップが来てる。あなたの同性の友人に何か囃し立てられるようなことがあったかもしれないよね。この天のカップの下にはデスが来てるね。だから、晴天の霹靂っていうか、突然絵に描いたようなね、満たされた世界だったんだけども、それ以上ないでしょ。もう完成された幸せ。なんかそこでなんか突発的に起こってくる、負のイベントみたいなものが強調されてるよね、ですね。どうかな。一度幻滅に近い感触を味わってしまった。お相手さんも緊張していたのではないかな。つっけんどうな配慮しているつもりなんだけれども、緊張してるからつっけんどうになってしまった。この時あなたはいやーこの人ないわみたいな感じで、感じになっちゃったのかもしれない。一時あなたはストックしておいた。いけないね。別の方に流れがちだったかもしれないね。流れてしまったわけではない。だけども、なんか言われたのかもしれないよ。あなたにふさわしくないわとかさ、ね、仕事に関してかもしれない。愛に関してはもう十分なんだけど、
まあ、だけど今仕事って共働きでなかなかね、男女ともに、まあ、どっちかが働けばいいっていうようなね時代ではないんだけれども、なんかあったかもしれないよね。うん。だけどもだよ、なんとなくこのつっけんどうな彼の良さみたいなものをまた気づき始めるよと。シックス・オブ・カップス、イノセンス。なんかちょっとその人のダサいなって思うところが、だけどこの方のすごくいいとこなんじゃないかなって。まあこの方とのさ関係性だけが全てではないから、あなたもやっぱり別のね友人関係っていうものあるわけだから、意識がなんかこっちに流れてたかもしれないね。だからなんとなくやっぱりねまた見直し始めるんじゃないかな。このかっこ悪さはこの方の人の良さから出てくるもんなんだなって、出てきてるんだなって。で一回この「デス」で終わってるんだけど、また純粋さみたいなものに気づいて、でこのカルミネーション、これは経済的な面を表してるよね。ナインのディスクが来てるけど、ちょっと周りが暗いよね。そのただ自分たちだけの、満たされた世界っていうのかな。なんかこの天のカップ、愛だけの世界で足りなかったもの、現実的なものの部分っていうのも、多分お相手さんがあなたに葉っぱかけられて頑張るのかもしれないよね、お仕事も。結構いい、カードだと思うよ、このですから来てる流れで言うと。まずね、だけど3ヶ月後あなたとあの人の関係はあなたの中で、一回なんかこの方との関係性から抜け出るような、力がねあなたの中に湧いてきちゃうんじゃないかな。すぐまたね見直すとは思うんだよ。一回完全に終わるって出てるけど、またそれでもね惹かれ始めるよ。やっぱりね一緒にいてリラックスできる人が一番いいからね。意地悪な言い方すればね、そうやって平凡さの中にね我々は埋没していくのかもしれないけど、本当のロマンスはその先にしかないんだよ。その手前のロマンスは幻想、妄想、思い込み、社会的孤立や性的欲求不満を原動力とした独りよがりのホログラムであることが多いよね。この5の位置にはさ、女教皇が来てるんだけど、あなたはなんか自分の中で秘めたる思いがあったかもしれないね、もともとね。このお相手さんと幸せを成就した、これで一つ一段落みたいなで、自分のやるべきことを掲げ始めたと。実際に冒険に出る。でこれはひょっとしたら仕事仲間かもしれないね。あなたこっちにやっぱ気持ちがちょっと流れるんでしょう。であの人はちょっとかわいそうなんだけど、だけどあなたはまた惹かれる。でこのカルミネーション、お相手さんも多分あなたの姿見て相当ねびっくりして頑張ったと思うんだよ。であなたも頑張ってこれで築き上げると、いった流れじゃないかな。あなたなんか隠してたんじゃない？そう自分のやりたいことっていうなんか発言すべく発言してきている。
あなたの中でひょっとすればこういう意識が芽生えてきたことは驚きではないかもしれないよね。当たり前のように満たされていたよとメッセージが降りる。で、幸せな状態が小康状態となっている。ちょっとありがたみが薄れていたのかもしれない。うん。で、こっちはね、新たな発見っていうカードだね。やっぱりこの純粋さっていうもの、あと懐かしさだよね。多分あなたがこの冒険に出る過程で、まあ、あなたのお相手さんの良さっていうものをまた気づくんだと思うけど、一つの自分の居場所として、それを再発見するよと。だから一旦はもう、ね、もう、ウェーって感じで、もうお腹いっぱいって感じだったかもしれないけど、またこのお相手さんの存在があなたのインスピレーションを刺激してね、想像力をかきたててくれるよって。まあ、結局このお相手さんがあなたのキーマンかもしれないよね。あなたを活躍させてくれる、冒険させてくれる、鍵となる人なんじゃないかな。結構だけど、ここにもね「2 of Ones」でプランニングって来てるけど、あなたやっぱり最初から計画してたかもしれないよね。見る限りあの人のなんか影があんまり出てこないっていうか、私が感じるのはこのイノセンスと、このデースだけかな。かわいそうだけど。だけどあなたのね存在がきっとこのお相手さんにとっても刺激になってるはず。そんなあなたにこの方はやっぱり惚れたんじゃないかな。来た、吊るされた男。言ってるよ、もう肉なり焼くなりしてくれって。俺はあなたについてきますって。そんなに頼られても困ると思うけどね。あなたの荷が重くなっちゃうかもしれないけど、そうね、出てこない出てこないと思ったら最後思いっきり出てきたけど、だけどね、このご縁はね大切にされた方がいいと思うよ。この方との恋は今後の確かな展開を二人の未来に約束してくれるんじゃないかな。ちょっと弱気な方かもしれないね。あなたのことを愛してる、真面目な方、ちょっともっさいぐらいだけど、そこがいいんじゃないかな。だからあなたもさ、この方の本質をしっかり捉えてれば間違うことはないはずだよ。あなたのキーマンとなってくれる、あなたの躍進の鍵穴に、鍵を差し込んでくれる人だよ。あなたを自由にさせてくれる人。俺に任せろって言ってるよ。
あなたが気づいてほしいことにちょっと気づけないよとメッセージが降りてくる。とってもね、よく考えてらっしゃるお相手さんも。ただね、ご自身の内なる世界に意識が向いてるのかな。で、一方こっちのね、体のトライアングルなんだけど、ディスクの4、頑固で動かないだね。頑固で動かない人で、このトップにはキングのディスクが来てんだよね。パワーが。結構外面では頑張って外交的に振る舞う人かもしれないね。内面ではすごくぐーっと考え込む。だけど外面では、面倒見が良くてね、周りの人たちに、逆にそういう振る舞いを、外交的な振る舞いをする人かもしれない。これダールカナの力だよね。力になってるストレングスだけど、あなたもちょっとなんか頑固になっちゃってるかもしれないね。このキングのディスクの頑固さはひょっとすればあなたとの関係性のちょっとこう硬直化してしまった部分かもしれない。それを表してる。で、真ん中、3ヶ月後のあなたとあの人なんだけど、交代となってるね。ちょっと一歩進んで三歩下がるみたいな感じでちょっと戻るかもしれない。ただね、トップにユニバースが来てます。これは硬いと思うね。だから最終的にはこの関係性になれる間から、ただ3ヶ月後ちょっとね、後戻りするかもしれないね。あなたの気持ちを汲み取れないって降りてくるんだよね。すれ違うことが多くなるのかな。頑張って外交的に振る舞う人、職場の人たち、男女問わずね、もう食事に誘っちゃう人、そういう気質もあるんだと思うよ。もともと。あるいは今あなたとの2人のプライベート空間に居場所がないから外に居場所を探してるのかもしれない。家に帰れない、ちょっと帰りづらいとか、そういう状態かもしれない。だから全くその資質としてなければそのように振る舞えないから、やっぱりちょっと人ったらしなとこもあるのかもしれない。だから異性ともあらばわずかな下心もあるかもしれないよ。ほとんど本能のレベルだけど。でも本質的に人ったらしな資質を持ってる方かもしれないね。あなたそんな彼といるとますます察してちゃん状態になっちゃうのかもしれない。矛盾してるかもしれないよ。外交的な彼が好きなんだと思う。だけど私のためには内向的であってほしい。破綻してるかもしれない。本当に彼が内向的であなたと同じ察してちゃんだったらあなたは好きにならないはずだからね。だからなんであなたが機嫌を損ねてんだろうっていうのがね、分かんないって降りてくるよ。で、自分の世界に探しちゃってる。だからあなたからすればそこじゃないのよっていうところじゃない。
だけどこの方になんかサインを送れば送るほどこの方困惑しちゃって、自分のなんかハートの中に答えを探しちゃうんじゃないかな。で外面ではまあすごく、悠々と振る舞ってると。あるいは本当にあなたとの居場所に息苦しくなっちゃって外の世界に自由を感じている状態かもしれない。ここにはね育成のカードが来てるから子供が絡んでるかもしれないよね。もうお子さんとかがいたら、もうここは本当乗り越えていかなきゃいけない、力を合わせて。でこの体の位置、大きいトライアングルの体にはジェネロシティが来てる。6 of Discs。 どうだろうな、彼が寛大さを見せるのかな。ただこの寛大さとあなたの気持ちを読み取れてるわけではないかもしれないけど、ただやっぱりこのユニバースの力じゃないかな。ここに到達すると思うよ。とっても力強く感じる、このてっぺんのユニバースが。だから3ヶ月後はちょっと低調になるんじゃないかな。ただ乗り越えられる、関門です。あなたとの話し合いの席を設ける。ちょっと家に帰ってこないんだったら外で落ち合いましょうよって。一度話がしたいわって。いつもの喫茶店でって。今時喫茶店なんか行かねえかな。いつものドトールで。ドトールでもない、スタバだね今だと。スタバで。なんかちょっと彼がねあなたから逃げてるかもしれない。プリンス・オブ・ソーズ、決心ってカードになってるけど、あなたのダールかな、力の方が強いからね。ちょっとなんかあなたからこの方がね逃げてる状態かな。こっちはどうだろうね。お相手さんのパワー、キングオブディスク、純粋に感謝するよと。これはとっても尊敬してますよと。良いカードが来てる。実際にこの6オブディスクのね、この経済的な力っていうのはね、あなたに、与えられるんじゃないかな。あなたもそれを受け入れますよ、感謝してますよと。ただあなたがね本当気づいてほしいと思ってる部分があるはずなんだよ。それが気づけない人なんだよ。そうだからこれをね3ヶ月後にちょっと話し合った方がいいと思う。なかなか理解できない人かもしれないよ。比較的ね読み取りやすい心情なのかもしれない。あなたが分かってほしいって言ってること、とても素朴なことなのかもしれない。例えばホストとかだったらさ、普通に見抜くことかもしれない。だけどこの方には分からない。あなた以外の方にはとっても愛想がいいのかもしれない。あなただけなんかねないがしろにされてさ、孤立してしまってるような気分にさせられてしまってるのかもしれない。ただこの方は分かんないんだよ。本当に面倒見のいい方、周りに気を使う方、お調子者かもしれない。あなたが唯一望む点に関してはズボラな方。なかなかそこが歯がゆいけど分かってもらえないのかもしれないね。
だからなんていうの、3ヶ月後さこういう状況になったら我慢しない方がいいかもしれないね。ちゃんと伝えてね、もうしっかり話し合った方がいいかもしれない。説明しがたい、これ素朴なさすれ違いであればあるほど自分の心情を説明するの難しいでしょ。なかなか難しいんだよね。でお互いに本質的に愛し合ってるとなおのことなんだよ。何言ってんだと、俺はお前のことを愛してるよ、こんなに思ってるよと、お前のためにやってるだろうと、そういう意識があるから堅くなになっちゃうんだよね。なんかの拍子にこう和らいだ時にね、気持ちが、ああそういうことだったんだなって、本当に簡単な素朴なことだと思うんだよね。難しいよね。だけど安心していいよ、もうユニバースだから。おおすごい、世界だ、ダブル世界。まあ上はユニバースだけどね。ダールかな21。いやーこれは手堅いんじゃないかな。もうねやっぱり今度のそのちょっとね停滞期が訪れたら、もうね流さずに話し合うことだと思う。お相手さんちょっと引け腰になっちゃうけど、ちゃんと話し合いの場を設けて話すことだから、根底では信じていいんじゃない。もうダブルで来てんだから。そうだよね。もうこのね育まなきゃいけないっていうカード、2人の未来を育まなきゃいけないっていうこのカード来てるんだから。ほんとなんかこの些細な些細なすれ違いだからこそね、歯がゆいくらいに大きい問題なんだけどさ、だけどやっぱりこの些細なことで頓挫してしまってはもったいないご縁と出ています。すがすがしいね。始まり、果敢に前に出ていくよというメッセージがね激しく降りてくるね。今までは結構引っ込み思案だったかもしれない。人との競い合い、競り合いとかは億劫に感じる人だったかもしれないね。何かあなたの中で育まれ開花し始めるものが訪れるよと。3ヶ月後のあなたとあの人なんだけど、あの人っていうのは、まだちょっと離れてる、距離感じゃない。鯛の山はね非常にいいよ。これもやっぱねこの5の位置始まりがマジシャンになってんだけど、
フルフィルメント、9のカップね。とっても良い。でさらには10のカップ、もう愛の終着点まで行くよ。終着点ってなんかネガティブな聞こえになっちゃうけど、完成形だよね。だから3ヶ月後のあなた始まる。あなたがね指導する。で視界がもうはっきり見えてんじゃない。自分が何をすべきかクリアに見えてる。エースのソーズ。ずっとやきもきしていたそんな関係性が自分の思う通りに運び始める。さまざまなこと、予見できること、過小評価した自分の尺度でややネガティブな捉え方をしてね、準備をする傾向があなたの人生の躍動を今までは損ねていた。だけどこれから違うよって。3ヶ月後にいい意味でタガが外れる。自身の嗅覚を信じ始める。嗅ぎ分ける直感は宇宙と結びついている。霊的意志がね、あなたをあなたの過度な保守的な姿勢から解放する。もうあなたはね、自分の得たいものを得るんじゃないかな。擬態の必要性を感じても日差しの下で風の匂いを嗅ぐ。今までなら物陰に隠れてしまったでしょう。なぜならね、そんな風の中で出会う人の名を聞けばさ、恋に落ちてしまうからさ。なんで恋に落ちることにおじけづくのか。奪われると思うから。でもね、3ヶ月後ちょっと違うんじゃない。むしろ奪うと感じるぐらいかもしれないよ。ちょっとあんまりちょっとイケイケになってはいけないけど、この本当戦車のカード出てるからね、これ結構強く感じてるんだわ。多少ちぐはぐでもう突っ走っちゃうわよっていう。だからちょっとあんまり走りすぎてもよくないけど、止まらないかもしれないね。霊的直感がやっぱあなたをね解放するよ。3ヶ月後。面白いね。このセレブレーションに同じカードがねかぶさってきてる。いらっしゃいって。とってもポジティブなカード。何をもたもたしてんのって。歓迎するわよ、いらっしゃいって。これは工事のあなたのメッセージかもしれないね。セレブレーションでね、一方こっちのカードだよ。このね9のカップスフルフィルメントに疎外感、孤立感、あと苦痛を感じるって出てるよ。この元のさ、一番最初に敷いたスプレッドにさ、あんまり陰性の力って感じないんだよね。だから唯一ちょっと危険を感じるのはこの戦車ぐらいかな。あなたはもう本当生まれ変わったかのようにね、新たなスタートを切る。それでもやっぱりこのね、ちょっとやっぱ怖さが残ってるのかもしれないね。
本当に幸せになっていいのかなとね。怖いよね。今までのタガが外れてさ、自分の思考パターンっていうものが壊れて、本当に天から舞い降りるような直感で生きることってやっぱ不安でしょう。ひょっとすれば自分が自分の人生の手綱をね手放してしまう、そんな錯覚にも襲われる。そういう時はグラウディングするんだけど、やっぱりなんかそういう陰性の形でそういうやっぱ怖さが出てくるかもしれない。ただ自分を信じて進めば、このね未来の位置に天のカップが来てるから、調和、ハーモニー、あなたのね意中のあの人と美しいフュージョンがねできますよと。でそのビジョンをねもう明確にあなたは3ヶ月後見ますと出てる。だからこのカードがさ、以前のあなたの陰性の思考パターンかもしれないよね。あなたにこびりついてる。気を抜くと、あるいはその疲れた時とか、もう疲れた時ってあんまりもう物考えてもしょうがないでしょう。あんまりいい案が浮かばない。考えても考えてもね、内巻きのさネガティブな思考パターンがこう増長してくるでしょ。だからちょっとなんかこう自分が弱くなった時にこの力がねカムバックしてくる。少し気をつけた方がいいね。だからある意味この戦車のカードはさ、それに負けないためにちょっと、ぶっきらぼうなぐらいに突っ走らなきゃいけないってカードかもしれない。女帝のカードが来ました。とてもいいんじゃないでしょうか。お子さんを暗示してるような気もするよね。この育成のカード、クイーンのディスク、共通点。あなたの美意識が開花する。人としてはもちろんだし、女としてもその女性としてね自信を、持っていい。もうなんかあんまり突っ走りすぎるとあれなんだけど、なんかこう嘘じゃない力が湧いてきちゃうだろうね。なんかずっと自分の中に閉じ込めてたパワー、それが解放されるかな。だから人生のうちで多分一番強くなるかもしれないよ。何度かこうさ浮き沈みってあったと思うけど、モテ期なんていうのもねこう1回2回ぐらい来るかもしれないね、自分の中で。だけど最強のモテ期が来るかもしれない。とっても強くなるんじゃないかな。だからたまにさ幸せの中で感じる孤独に振り回されないことだね。あなたもう十分にコントロールできるはず。むしろこの陰性のパワーを原動力に今このね始まりスタート地点にあなたは立っているんですよ。いいですね。